避難することが必要です。大変危険な状況になっています。どうぞ安全な高台に避難してください。もし付近に高台がないという場合は、コンクリート造りの大きな頑丈な建物のなるべく上の階の方に避難してください。テレビの画面では気象庁の記者会見の模様、まもなく気象庁の会見が始まります。はい、地震津波監視課長の横山です。よろしくお願いします。まず最初に、津波警報が出ています。大津波の津波警報が、北海道